観光会何時からかな。はい、おいで。やばっめちゃくちゃえらい長いな。えらい大きいな、これだけで。マスクを考えた。あ、揺れてる。あれ、手が接近しとる。でもあれやろ、やっぱり中がいい。ちょっといいのかわからない。すいません。一緒に撮って。Мы едем. Нас поставили для того, чтобы когда вы захотели пойти покурить, мы встаем на потом, когда ходили, короче, не похуй. Thank you.
По белому если доконает, Идешь по вдоль, подтягивал,
あ、ここは建物とか陸地とか、あ、障害物を表して。なるほど。階段ちょっとね急になってますので、止まってゆっくり降りてください。はい、こんにちは。日の丸ですからね、見られたら帰られるのかもよね。それが帰ってくる。出るんじゃないですか。このシートベルトみたいなのは普通固定してるやつ。そうですか、怒ったらなったら。これ、かなり傾きますから。いつもして休みです。これ。よかったらなんか見ててください。実際に見てもらえれば結構ですね。どうですか。いただきます。